想像しただけで見える。そんなチート能力を持っていた男がいる。電気の魔術師、ニコラ・テスラ。彼の頭の中には設計図も試作機も全て揃っていた。機械を見て、動かして、問題点を発見して、改良。しかも全て頭の中だけで。幼い頃から記憶力が異常で、読んだものは全部写真のように脳内に保存。想像がリアルすぎて現実と区別がつかないほど。現代のエンジニアが CAD で描く設計図をテスラは目を閉じて再生できた。まさに脳内ラボ。発明も実験も頭の中で完結。そしてそのまま現実に投影。天才ってまず頭の中に世界を作れることから始まる。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録よろしくお願いします。